ブギの女王笠木静子をモデルとした朝ドラブギウギ。ドラマでは描かれることのない秘密のエピソードが存在します。それが美空ひばりとの確執です。この動画ではなぜドラマには美空ひばりが登場しないのか、笠木静子との知られざる因縁とは、服部良一が美空ひばりに曲を提供しなくなった事件、生放送で一触即発となった阿波谷のり子 vs 美空ひばりなど、ドラマのモデルの人物と美空ひばりとの関係をご紹介いたします。また美空ひばりのモデルかと噂される新キャラクターの解説も行いますので、今後のドラマ視聴がより面白く分かりやすくなる内容となっています。ぜひ最後までご覧くださいね。このチャンネルは朝ドラが大好きな皆様に向けて、各放送日ごとの感想動画や出演者の情報を発信していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。まずはこの人、阿波谷のり子さんが1984年のテレビ番組で語ったひばりさんとの因縁をご紹介いたします。司会者からひばりさんとの関係を尋ねられた阿波谷さんは、顔をしかめながら聞かないでくださいと拒否。しかし嫌がりつつも当時のエピソードを語るという場面がございました。当時まだ幼かったひばりさんを阿波谷さんのショーの前座として歌わせてほしいという打診があったそうです。そこで笠木静子さんのモノマネをしたいというひばりさんに対して、阿波谷さんは自分のステージの雰囲気と合わないとして一度は断ったそうですが、結局それを承諾し、幼いひばりさんは前座としてステージに上がったそうです。それを袖から見ていた阿波谷さんが、子供にこんなことさせる親の顔が見てみたいわと漏らすと、すぐ隣にいたひばりさんの母親が、私ですよと手を挙げたという一幕もあったそうです。そこから阿波谷さんの公演について回るようになったひばりさんを、阿波谷さんは可愛がり、お風呂に一緒に入って体を洗ってあげたりしたそうです。その後ひばりさんが大ブレイクし、国民的歌手となってから、あるテレビ番組で二人が共演した際、阿波谷さんとの思い出はありますかという質問に対して、ひばりさんは特にないわと答えたそうです。それを聞いた阿波谷さんは、あら、横浜の劇場で何度もお風呂に入れてあげたでしょ、それ忘れちゃったの、ずいぶん頭が悪いのねと毒づきます。なんとこの番組は生放送、スタジオは凍りついたそうです。この一件は阿波谷さんご自身が話されたものなので、一方的にひばりさんに非があるように聞こえてしまいますが、ひばりさん側にも何か言い分があったかもしれないですよね。プライベートでの付き合いは全くなかったという2人、水と油フグ回転、犬猿の仲だったことは間違いなさそうです。さあ続いては笠木静子さんとひばりさんの確執なのですが、そのお話の前に、実はブギウギには原案本がございます。それがこちらの書籍です。ここで気になるのが、原作ではなく原案としている点。ほぼ原作に忠実な作りにするのではなく、原作から自由にアレンジができる原案というスタイル。ではなぜブギウギが原作ではなく原案としているのか。この書籍ではひばりさんとの確執に多くのページを割いており、それを描きたくなかったからこそ原案というスタイルを選んだのではないかと推測されます。では映像化したくなかったひばりさんとの確執がどんなものだったのか、
早速見てまいりましょう。笠木さんとひばりさんの出会いは1948年10月、東京ブギウギが発売されてから9ヶ月といった頃でした。この頃笠木さんは34歳、一方ひばりさんはまだ11歳でした。幼いながらもこの頃からひばりさんの歌唱力は相当なもので、中でも NHK のど自慢に出演した際、ひばりさんの歌声に聞き惚れた審査員が鐘を鳴らすのを忘れたという衝撃の逸話が残されています。そんなひばりさんは笠木さんのモノマネをしながら東京ブギウギを歌い、ベビー笠木として人気を博していました。とはいえ笠木さんの独特な歌声や踊りをコピーする少女に違和感を覚えた人たちも多くいたようで、大人の真似をするゲテモノ少女歌手と酷評されることもあったそうです。しかしながらこの頃の笠木さんは楽屋に挨拶にやってきたひばりさんを可愛がっていたようで、ひばりさんも尊敬する先生に会えて幸せですとインタビューに答えています。しかしこのたった3ヶ月後、二人の間に大きな亀裂が生じる事件が起こります。念願だった日劇での公演に出演することになったひばりさん、まだ歌手デビュー前ということもあり、笠木さんの新曲であるヘイヘイブギーを歌う予定でした。しかし笠木さんサイドからヘイヘイブギーは歌ってはいけない、東京ブギウギなら構わないと言われる事態に。これを言われたのがなんと開演5分前。突然の変更に動揺したひばりさんは歌い出しを間違えてしまい、楽屋で悔し涙を流したというエピソードが残されています。この事件をきっかけにひばりさんはモノマネ歌手ではなく独自路線を模索するようになりました。映画監督である斉藤虎次郎は、笠木の歌は底抜けに陽気になるが、ひばりは同じ歌を歌ってもどこか悲しみが見える、泣ける空気があるんだと語り、ひばりさんの歌声に惚れ込んだ彼は東京キッドなどひばりさんの主演映画を多く手掛けるようになります。さらに笠木さんがアメリカツアーを開催すると知ったひばりさんサイドは、笠木さんより1ヶ月早くアメリカツアーを決行。これに驚いた笠木さん側は服部良一にこれを相談しました。服部は音楽著作権協会を通じてひばりさん側に服部良一全作品の歌唱と演奏を禁止する旨を通知しました。これはただの意趣返しということではなく、ひばりさんに東京ブギウギなどを先に歌われてしまうと本家である笠木さんがモノマネだと現地の人に勘違いされてしまうことを避けるためでした。しかし当時まだレパートリーの少なかったひばりさんはこの禁止令に背き、笠木さんの歌を歌ってしまったそうです。この事件があってからマスコミは二人の不仲説を大きく取り上げます。そして世間の目は人気急上昇の若手歌手への嫉妬、子供相手に喧嘩を売るなといったまだ子供であったひばりさん側に味方するものがほとんどでした。このイメージ低下が笠木さんの後の活動にも大きな影響を与えることになりました。この状況を見て笠木さんは、子供と動物には勝てまへんなぁと苦笑いを浮かべたという逸話が残っています。この騒ぎを収めるために二人はラジオ番組で共演を果たします。両者の本心は不明ですが、仲睦まじくおしゃべりする様子が放送され、一件落着となりました。しかしこれだけでひばりさんと笠木さん、服部良一の溝が埋まったわけではなく、この翌月に発売されたひばりさんの新曲
銀ブラ娘は作曲を服部良一が担当していますが、ひばりさんはこの曲を発売以降ほとんど歌うことがなく、服部良一もこの曲を最後にひばりさんへの楽曲提供を行っていません。この理由についてはひばりさんが不義理をしたという意見なども飛び交っていますが、現在でも謎のままとなっています。そしてアメリカ公演とほぼ同時に発売されたひばりさんの東京キッドは45万枚を売り上げる大ヒットを飛ばしました。この頃の雑誌ヘイボンで行われた人気芸能人ランキングでひばりさんは堂々の2位に輝きました。対して笠木さんは前回から大きくランクダウンして第10位という結果に。ブギ禁止事件でのイメージ低下も少なからず影響していたかもしれませんが、ひばりさんの台頭と笠木さんのブギの衰退は世界や日本の情勢にも大きく影響していたのだと言われています。敗戦後の暗い世の中を吹き飛ばす明るいブギのメロディー、これが1950年代になると朝鮮戦争による好景気が日本を覆い、復興のめどが立ってきます。そうなると長らく忘れていた日本的な哀愁漂うメロディーや七五調の分かりやすい歌詞、それを取り入れたものが再び流行歌として求められるようになったのでしょうね。そしてそれを歌う美空ひばりが一躍国民的歌手へと上り詰めていく。このような情勢と流行歌の移り変わりから笠木静子は歌手引退を決意するのでした。 NHK 制作の映像作品においてひばりさんは表立って描かれることがほとんどありませんでした。その理由についてはひばりさんの実の弟と暴力団との関係や、ひばりさん自身も暴力団関係者と懇意にしていたことなどが挙げられます。そして先日発表された新キャラクター水代あゆみ、スズ子のことを尊敬し、さらにスズ子のライバルとなる存在とのことですが、ひばりさんのイメージがぴったりと合致しますよね。しかしおそらくひばりさんとの確執は描かれず、ひばりさんとも違った出生であることが予想されます。ドラマの展開としては鈴子に歌手引退を決意させるようなキャラクターといったところでしょうか。以前の動画でも申し上げましたが、美空ひばりをモデルとしているというよりモチーフとしているといった感じでしょうね。まさに原作ではなく原案としたこの作品を象徴するようなキャラなのかもしれません。鈴子と歩美がどのような関係を築いていくのか、そしてどんな場面が描かれるのか、とても楽しみですよね。さていかがだったでしょうか。ドラマでは描かれないであろう美空ひばりさんとの数々のエピソード、いろいろなしがらみがございますが、スズ子が彼女とバトルを繰り広げる展開というのも見てみたかったですよね。動画では紹介しきれなかったひばりさんとのエピソードをご存知の方はぜひコメントで共有してくださいね。お待ちしています。そしてこの動画を少しでもいいなと感じていただきましたならば、ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。やり方がわからないという方は画面の下説明欄にやり方を載せていますので、そちらをご覧くださいませ。今後の制作の励みになります。よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。お疲れ様でした。